申し訳ありません。はい、必ず対策を考えて善処します。失礼いたします。ええ、交通渋滞や騒音を回避するために警備員さんを雇ったんですけど、威圧的だし子供が怖がるし住宅街にふさわしくないって。そうですね、あの子たちも優しいから。自分たちのファンが原因で近所の人とトラブルが起き続けたままだと胸が痛むでしょうし。ええ、難しい問題ですよね。一言では言えないな。メッゾに限った話をするなら、昔は二人ともいい意味で仕事に気負いがなかったんです。責任感はあるけれど、あれがやりたい、この仕事が欲しいっていうガツガツしたタイプじゃなかった。ゆるく行こうといえば二人とも賛成してくれた気がします。だけど総吾くんが作曲を始めて、玉木くんも応援しようと頑張ってくれてます。少しずつ変化してる。総吾くんの曲を気に入って、もう一度メッゾで主題歌で主演ドラマをって言ってくれる人もいます。これは二人ともやりたいんじゃないかと思います。そして、すごく当たる仕事になると思う。こういうチャンスを奪ってしまうことが、ゆるくやろうってことなら、俺はあんまり賛成できないです。でも、どうかな。頑張って頑張った結果、メッツォらしく入れなくなったりするのかな。好きな仕事だけしていいよっていうのは簡単です。そのために俺が動くことも。だけど、あの子たちにはできないと思う。愛情も責任感もある子たちだから、仕事をすればするほど捨てられない絆は増えていく。正直、今の流れは予想外です。アイドリッシュセブンの成功をずっと願ってましたけど、こんな速さで動いていくとは思わなかった。マネージャーはどう思いますか？アイドリッシュセブンの意見が真っ二つに割れるのは嫌ですね。専属マネージャーをつけるようになったらほとんど事務所勤務ですか？
寂しくなりますね。なんだかお母さんみたいだな。見守るって難しいですよね。転んだ時すぐに手を差し伸べたくなるけど、それじゃあずっと一人で立てないから、どれだけ泣いてても一人で起き上がれるまで遠くから見てなきゃいけない。誰より可愛い娘さんだから、社長も内心ではハラハラしっぱなしだったと思いますよ。惜しいな。もう少し早ければ流行語になるかもしれなかったのに。七瀬さんの CM、 子供からお年寄りにまでアイドリッシュセブンの認知が広がっている。いい傾向ですね。家族で見れるのは強みになる。今年のブラフォアでズールに勝って、来年にはアイドリッシュセブンが総合優勝を取る。リバーレの上に立つ。それからは、ゼロを超えるアイドルになる。兄さんや、七瀬さん、マネージャーの夢が叶う。ノースメイヤーから戻ってすぐ年末の仕事が増えてきたせいで、皆疲れ気味なのが気になりますけどね。どこかのタイミングで皆で過ごせるような時間を作らないと。多少睡眠時間が削れたとしても、その方がストレスもたまりにくいでしょうし。七瀬さんの体調は気をつけないとな。やっとここまで来た。私たちなら乗り越えていける。ずっと願っていた、みんなの夢なんだから。ユキの部屋に来るのも久しぶりだね。そう思っていい肉買っておいたよ。今夜はすき焼きにしよう。すごい、やった。総合くんの曲かけようか。完成したやつ良かったよね。いつ頃発売するのかな。僕もいい加減完成させなきゃ。あのね、ユキ、大事な話があるんだ。何？未完成な僕らのこと。あ、ユキが何度アレンジを作ってくれてもずっとしっくりこなかった。
ユキが悪いわけじゃない。どれも最高だったよ。でも、俺が歌ってるイメージがどうしても湧かなかったんだ。その理由が屋上ライブの時わかった。何？俺、リョウさんと同じだったんだ。自分の欲しいものがわからないまま、目についた傷口を埋めようとして間違った。俺、未完成な僕ら、歌いたかったんじゃない。ユキに、一緒に歌ってもいいよって、言って欲しかっただけなんだ。ユキに、認めてもらえるのか、不安だったから。バンさんの代わりになる自信が、なかったから。一緒に歌えたら、自分が大きくなれる気がした。完璧なリバーレになれるような気がした。でも、そうじゃないんだ。あの歌は、ユキとバンさんのものだよ。俺が大好きだったリバーレの曲だ。俺にとっても、大切な思い出の曲なんだ。あの思い出を、上書きなんかしたくない。たとえそれが俺であってもユキであっても嫌だ。二人のことが大好きなんだ。二人のことが大好きな俺が好きだったんだ。モモ、間違って迷わせてごめんね。大好きなユキが作ってくれた曲、もう一度歌わせてあげられなくてごめんね。俺は未完成な僕らじゃなくて、俺とユキの歌が欲しい。僕とモモの歌。うん。あのね、これ。これは手紙？歌詞だよ。これから歌詞になるかもしれないもの。俺の言葉をユキの音楽に乗せたい。俺のために曲を作ってほしい。もう過去に向かっておねだりはしないよ。未来にしかねだらない。俺とユキのリバーレのこの先ずっと続く未来の歌を歌いたい。難題だな。ユキならできるよ。相変わらず乗せるのがうまい。作るよ。あの頃みたいにムキになって必死に青春を繰り返すみたいに。ユキ、モモと一緒に作るんだ。そしてこの曲でブラホアのステージに立とう。デビューライブみたいに、もう一度最初からドキドキしようね。